ね。いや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 、まあ雨の日が続きますけども、はい、今日は久しぶりに、ね、ここに来ていろいろお話をお伺いしたいということでいいんですよね、うん、そうですね、うん、やっぱりなんか僕らまだまだ三島のこと分かってるようで、なんか分かってない。で、僕もいろいろこの過去の動画とか見て、はい、まだ1年経ってないですもんね、関係性で。そうですね、そういう意味でね、うん、まあ、仲はいい方ですけども、まあ、全部知ってるわけじゃない、当たり前じゃないですか、24時間ね、四六時中いるわけじゃないですから、現場現場でしか分からない。ただ、みちょぱさんは私のことも分かってるんですよ。結構探してきたね、吉村くんね。トリセツのやつとかね。なんて言った今、トリセツ。そうですよね、うん、それとかで、おそらくみちょぱさんは相当私のことを知ってくださったと。誰かいるな。どうするの？何が？一応やりますよね。俺、おじじが座る席じゃないの？おじじはそこじゃん。座ります、僕。おじじでしょ？今日全然僕ここ座る。誰か呼んでんな、これ多分。え、誰？誰が呼んでるって何がさ？え、おじじ？うん。だから知りたいのよ、俺は。でも僕全然見ても喋れないの。そう。で、マネージャーさんとかにもお伺いしたけど、いや、そう、僕もちゃんと詳しくは分かってないですよっていうことで、はい、うん、その日を設けたということで、もう早速始めちゃっていいですか？怖い。はい、ちょいとほら、誰かいる、誰？マジで誰？ちょいとお前、なんでいいんだよ。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。お願いします。お願いいたします。怖いんだけど。改めて。はい。ピカンです。はい。よろしくお願いします。お願いします。マブマブ。夜のお店じゃん。いや、そうだけど、おかしいって。港区の飲み会じゃない、ちょっと結構、西東京とか北関東のお店だけんなよ。いやいや、格好がさ、高い店だよ。いやいや、格好が高くないのよ、なんかカジュアル店のやつなのよ。どれぐらいの仲良しさなんですか？初めて会ったの小6。本当だよ。11年、2年もう一回全然計算できないじゃん。いい加減にしてくれよ。えっと一周ぐらい。あ、ご飯したじゃん、この間した。どういう人なんですか？どういう人なんですか？どういう人、はい、でもやっぱりなんかその大人の人とたくさん関わってる女の子じゃないですか。はいはいはい。だから結構しっかりした女の子って思いがちだと思うんですけど、でも意外とギャップがあるよっていうところをしっかりはしてるよね。あ、それを聞きたいです、うんうん、しっかりしてるイメージしか僕なかったんですけど。そうですよね、はい、しっかりはしてるんですよ、確かに、はいはいはい、だけどちゃんと人に甘える部分もあるっていう、そんなところも持ち合わせて。どういう甘え方するんですか？なんかやっぱ多分年上の人にやっぱ仕事上だと多分そんなに甘えることないと思うんですけど、うん、やっぱりだからそういう甘える部分を引き出してほしいなって思ってます。違う違う違う、どういうところ？え、もう終わろうとしてる。もうだるくなっちゃう。いや、エンディング、ちょっとギャル早いって。だってこんな遠くに、こんなとこ来ないでしょ、まず。超遠かった。いやいや、いいね、距離がどうでもいいから。こんな土地なんて多分初めて来たから。あ、そうなんですか。ガチで遠かった。ガチで遠かったし、うちショッパーで持ってきたんですよ、今日。だけど、雨で濡れて穴開いちゃって、もう全部荷物出ちゃいそう。何話してる。違う、俺みちょぱはどんな人なのかって聞いてるのに、雨で穴開きそうだって。ショッパーって何？ショッパーがちょっと本当に穴開いちゃって。ショッパーって何？ショッパー、ブランドバッグみたいなあるじゃないですか、ロゴが入ってる。あ、それでってことね。ショップバッグ。でも頑固っちゃ頑固だし、自分で全部自己完結できる人なんですね。はい。でも多少甘えるところがあると。はいはいはい。そういう面は友人からしてどの辺で甘えたりします？あ、なんかやっぱりママに対してとか、すごいやっぱ甘々ですね。ああ、うん、なるほど。それどうやって甘えるの？その姿見たことない。え、なんだろうな、甘えるっていうか結構ママ、まあね、そっちじゃない。あ、ね、ママが大好き、絶対に。ママ大好き。そう、だからなんていうの、常に多分一緒にいたいし、うんうん、なんか多分これから先もずっと一緒に住んでるんだろうなみたいな。はあ、なんかこれだけは気をつけろよみたいなさ。意外と知らない地雷とか。あ、でも多分普通になんか筋の通ってないお話とか、ギリにギリと人情の人間だから、なんかそういう。ギリと人情の人間なの。え、そうですよ、基本的に。だって逆に言ったら深い人が少なくいるタイプだから、そういう裏切りとかがあんまない世界に生きてる。ほうほうほう。多分信じてる人はごくわずかだから、だから相談する人もごくわずかだから、裏切られることのない世界に生きてる。だから嘘とかつくなってことね。あ、そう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 、うん、なんかそうね、仕事上で嘘ついてとかいうのは嫌うタイプだ。仕事はまあ
仕事でドッキリとかさ。ああ、うん、でも番組が成り立ってるわけじゃないですか、それはそれで。だからプライベートと全然だから今回違うんですよ。まあ確かにそうね。そう、だからなんとかしようとしてんだよ俺も。まずまず友人として一番近くで見せたわけじゃん、うん、これ一番怒ったなっていうのは、うん、どの時ですか。一番怒ったなこれっていう。冷静になんか中学生の時とかにさ、地元の男とか、うん、男友達とかがなんか、はい、なんか何対決対決みたいな、うん、時になんか対決対決じゃないけどなんか対決でよくない、対決対決って4試合ぐらいあるよ対決対決って。地獄マジで。対決だったら地獄だよ。対決ね、戦い、争いがあったんだ。そう、争いの時になんか結構切れてるイメージ。ああ、なんか結構オラオラ系、オラオラしてたのがそういう時かもみたいな。それは誰かの喧嘩を止めに行くってこと。あ、そう、止めにだったりとかこっちの仲裁したりとか、いや、お前がこうだからこうだからみたいな、はあはあ、とかで切れてるのとか。だって大人になったからあんま切れてないの。全然切れない。だから自分のことで切れることはないタイプだ。人のことは、うんうん、人のことを仲裁するとか、うん、なんか人が揉めた時にはそっち違うぞこの野郎って入ってくようなタイプってことね、うん、そう。オッケーオッケーオッケー。だからチッチの彼氏によく怒ってたの。チッチの彼氏、元彼ね、うん、ってた。なんで、その話をなんで怒られてるの。ひどくないか。だって自分の彼氏怒られてるんだから。違う違うね。そう、クズだったんですよ。で、うちがほんとクズ男と付き合ってたから、それでなんかもう別れろ別れろって言ってたんだけど、別れなくて、うん、で、その彼氏がもうクズすぎて怒ってくれた。なるほど。どういうクズだったの。まあまあ、いっぱいね、浮気ももちろんだし、なんかまあチャランポラな人間なんか若かったってこともあるしね。なるほどね。うちの今めっちゃ真剣になっちゃってる感じで、なんかもう、いいと思います。いや、いいんだよ。いいと思います。それ聞きたいんだから。オーケー、オーケーじゃない、先輩だから。だいぶ年上だから。じゃあ、仕事の上で気をつけるというかね、うん、これやったら喜びますよ、この子っていうもん。何々が好き、食べ物、食べ物もそうだし、ここに連れてったら大体喜びますよ、あんなんどうですかみたいな。自然、海砂浜。あと、いじられるの好き。いじられるの好き。マジ語彙力。割と。語彙力なんか結構さ、いじる側じゃないですか。いじる側のイメージあるけど。だけど、いじると嬉しい。あ、いじると。だから、お尻に弱いんだよ、結構。M だ。あ、どっちかっていうと M だよね。え、待って、いじられたことある？じゃあ、なんだろう。直接いじるってよりかは、なんかのタイミングでいじるポイントがあると、なんか、おい、バカにすんなよ、みたいな。何の話してる。直接やだ、もう。やだ、もう。大丈夫。なんか、例えば、普通に喋ってて、一個なんか、ツッコミどころをうちで見つけてたじゃないですか。それを言うと、めっちゃツボ入る。あー、なるほどね。ずっと笑ってたりする。そう。あるかも。普段が違うから、多分逆だからかもしれない。そう、なるほど。でも意外と M なんて、その M っていうのはみんな知らない、うん、ね、知らないですよね。だから強気でこれもちょっとやりません、あれもやりませんみたいなふうになるけど、いや、やりましょうよ、それは違って、やりましょうよって言ったら意外と大丈夫かもしれない時があるってことね。それは知らなかった。今だって無理っくり作ってるんだよ、トリセツを。なんとかなんとか作ろうとして俺がようやく見つけた情報。でも仕事のプライベートって全然私違うからね。だから意外とそこベースは、そういう乙女の M の部分もあるわけね。マブマブ、面白いね、ギャルって。そうでしょ。ちょっと今度本当のマブマブの2人で行ってくんない？何なんで来てくんない？いや、俺モニタリングしたいもん、うん、何が起こるかもう面白すぎて。来た方が面白い、うん、だから2人だと多分逆に気抜きすぎちゃってるから、うん、なんかね、別に会話とか多分ないよな、特にそう。俺だから本当に今日トリセツを聞こうと思ったんだけど、ある瞬間からオーディションに変わっちゃったんだよ。これすごい子見つけたかもなと思っちゃって。そうだって、ハライチさんとかと漫才したりして、一緒に、ギャル漫才あ、してるんだ。そう、すごい子見つけたなと思って。もうギャルの天才です、ね、でもちゃんとできましたよね、鼻ほじってしてるの。江戸っ子の鼻のほじり方もちゃんとできましたねって。すごくない？やってたって、やってたよね。でもちゃんとやりましたよね。やばいよ、すごいね。だからなんとなく分かったわ。分かりました。話じゃなくて、なんでこんなしっかりしてんのかが。こうなの、
あの親友がこういう感じだから相棒ね、うん、相方ってなるとこれはこっちしっかりするコンビもそうなのやっぱりそうだからママもそういう感じだし、うん、確かにそういう人が前に多かったんだと思う。あーはーはーはー。だからこの反面教師じゃないけど仲良くなるためにやっぱり一緒同士だったらさ、うん、ちょっと領域が被ったりするから、うん、あれだけど真逆だと逆に長続きするんだね。やっぱコンビもそうです。そういうことなんだろうね、多分。うんうん、ダブルドリブル。どうした？いや、課長がやっぱバスケ。審判がやるやつダブルドリブル。よく知ってます。何が？これすぐ瞬時にダブルドリブル出てくるし、なかなかいないで。本当に本当にキャバクラじゃん。楽しい、うん、まあ楽しい楽しい。では若すぎて感覚ないから。マブマブ。チッチもやってるもんね。チッチやってるの？あ、やってます。あ、じゃあ言ってください。個人チャンネルもやってるんですけど。ええー、すごいじゃん。やってるの。やってるんですけど、主にナッツっていうギャルのやつで働いてます。ギャルの雑誌。ギャルの雑誌でチャンネル出てます。おー、今日ありがとうございました。ありがとうございました。来てくれてありがとうございました。はい、私の一番の友達。いや、いい友達持ったと思いますよ。これはね、永遠の一生のつながりにしてもらえるということで、本日は以上でございます。ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。また見てね。イエーイ。